お前いいってもう、もういいって、ヤス、もうもういいわ、ごめんもういい、ごめんごめん、もういいわ、もういいわ、お前らもういい、疲れた、もういいって。ああ、いいいい、もう攻撃飛ばすかもういいって、相手のピッチャー陣がいなくなるって、終わったって。おいおい、バグってるぞ、ちょっとバグってるって、いいって。どうすんの、これ三浦監督もどうすればいいか分かってないじゃん、もう。よくないな、やろう、やってみるでしょ、盗塁警戒。ああ、ほらほら、盗塁警戒したらこうなるもん。だからやんねえんだ、いつも。クソもんねえから。だからやんねえの。盗塁警戒したらこう打つ体勢になるから。クソもんねえわ。ありがとう、マーティン。ありがとう。ありがとう、マーティン。うん、いよいよ別に。投げねえの、やる気ねえじゃん。番長、あいつらやる気ねえっすよ。点差離されて。変わっちまったな。番長、あいつらやる気ねえわ。許せんわ、普通に。この点差だからもう、負けたと思ってんじゃん。今までゲッツー取りに行かない姿勢見せるなんか、プロとしてありえないんじゃないですか、番長。どうなんですか。打ちました。大丈夫大丈夫、あんま上手くない多分。遅えよ。なんだこいつ。勝ってるからいいんじゃねえんだよ、頭からいけや。そんなんでいいんか。勝ってるからとか知らんわ、お前。点差に終わりはないんや。突っ込め。頭からいかんかい。マーティンに打たれたし。何？はあ？マーティン・レアで打たれたんですけど、お前ら成長しましたよってか、監督。横浜どうだ、横浜の空気は。うまいか、中華うめえかな、あ聞かせてくれよ。マートン・レア、マートンになっちゃったる。マーティン・レアード、バッターボックスには代打のグラモト、代打グラモトね。ワンアウトランナー一塁二塁です。はいはいはい。点差つくとな、特に危ないな。あらららら、あららあらららら。オッケー、頼む。負けんなよ、マジで。勝つ気ねえな、誰またエラーしてるけど。おいおいおい、勝ち越すっつったよな、お前ら。おい、監督勝ち越しますからって言ったよな、てめえら。勝ち越さなかったんですけど、どうします、罰金払います。いいですよ、全然払わせますよ、全然平気で。罰金払わせるさ、そんなもん知るかよ。か、勝ちますって言ったの、勝ちますって言ったら勝てよ。は、甘くねえぞ。うん、見ていけじゃないかもな、北を押すな。見せてこい、ファンに。おいおい、そういうことすんのか、ヤクルトは。来んなと、裏切ったお前許さねえと。そういうことすんのかよ、かわいそう。日本に来て友達ができた、オスナがそんなことされて。友達できて笑顔に笑ってたよ、オスナ。ヤクルトで友達できたっつって、出た途端これかよ、ほんとかわいそう。オスナの笑顔を奪うな。はい、これでいいよ、別に勝負なんかする方がバカだから。これでいいよ、他を抑えればいいんだから、他を抑えればいいの、これでいいのよ。村上対策なんか簡単簡単。村上はフォアボールでいいんです、
他でゲッツー取ればいいんだから簡単です。見ていけじゃないか。はい、よっと、おいおい、お前はロッテの一員だよ。ヤクルトファンにぶち込むとは、ヤクルトファンが見守ってるレフトスタンドにぶち込むとはな、恩返しというか見てみろという意思なのか。押すな、テツトだから許したんやぞ。おっと、おお、押すな、輝きまくりやん、フルスに。輝きまくりなんですけど。ああ、微妙じゃない？大丈夫、取れる？はい、取れない、ゴミが。取れば、手伸ばせて、お前。てか、手伸ばしたら取れるだろう。何してんの？手伸ばせば取れるじゃん。手伸ばさないから取れないじゃん。手伸ばすよなてめえ、何手伸ばせよなって、そこから教えないといけないの。3番のオスナが入っています。うわー、オスナ最高やん。ヤクルト戦で打つお前が、お前が一番。伏兵ってお前、おい、なんつった実況をてめえ、おい、伏兵つったかてめえ、許せんわ、処分出せあいつに、クレーム入れろ。伏兵の意味調べてこい。言葉知らねえやつが実況すんな。出す、なんだしかし入ったって、ヤクルトファンやんけ。しかし入ったって、マリーの実況かこれが。しかし入った、入ってほしくない側の意見や。そう、うん、ちょっとな、やっぱ得点できるときとできないときの差がすごいからな。はい、当たります。舐めてるわ、舐めてるわ。よかった、まあ、カーブだからな。ていうか戦力的には絶対上がってるはずなのに、なぜかってない、タカシだけやん。もういいって、ガチでリアルと一緒、もういいって。スリーボールで打つな、もったいねえ。タカシだ、タカシだけやんって。もういいって、苦しいわ。もうマジでリアルやん。きた、夢見てた未来はそれほど離れちゃいない。登場曲です。きたー、きたー、よく耐えた、よく耐えた、なにわのゴジラ、よく耐えた。いやでもこの1点差がさ、マクガフいける？契約切れたから取ったけど、増田もいなくなったし、こういう時のマクガフ怖くないか？大丈夫か？おお、気合がちげえ。いける。高橋刑事頑張ってこい。刑事、刑事、刑事、刑事。解消じゃないって。あんま76で解消って言わんって。何こいつ。解消じゃないだろ。ギリガチ。